国土交通省は台風や地震による屋根瓦の飛散や落下を防ぐために新築住宅を対象にすべての瓦を釘などで固定するよう義務付ける方針を決めました。台風災害などで瓦が飛ばされる被害が多発していることを受けてすべての固定を義務化します。国交省はすでに建っている住宅についても固定化を進めるために支援策を検討しています。